多くの人は、自動車保険や火災保険といった主要な保険に付帯する個人賠償責任保険を、単なるおまけ程度に考えがちです。しかし、その保証範囲の広さと重要性が見落とされている最大の理由は、自分は加害者にならないという根拠のない楽観視と、日常生活の些細な行動が高額な賠償責任に発展するリスクへの想像力の欠如にあります。例えば、自転車での衝突事故や、ペットが他人に噛みついた場合、あるいは SNS での不用意な書き込みが他人の名誉を傷つけた場合など、誰にでも起こりうる身近なトラブルが、想像を超える賠償額を生む可能性があるにもかかわらず、そのリスクを具体的にイメージできていないのです。この保険が独立した契約としてではなく、あくまで他の保険の付帯条項として存在することが多く、その存在や内容を積極的に確認しようとする意識が低いことも、見過ごされやすい理由の一つと言えるでしょう。